概に好きなシーンというのをちょっと自分で選んでいただきました。まずはシャーロットさんが選んだ玉山さん演じるこんなシーンご覧いただきましょう。夜食べられなくなっちゃうよ。マッサンが夫婦の幸せをかみしめるシーン。またマグロやってくれる。結婚してよかった、エリーと。私も私は幸せもんじゃ。エリーのためにも豆絶対夢叶えなきゃ。お風呂。おいで。あれ行こありがとう。う。なんかさっき猫、今猫犬いたでしょうよ。ね、一匹猫死んじゃった。この後からすぐ犬死んだ。今チビかな。 But it's the whole story of Masan. It is everything that the show is about, and it personifies the two characters so well. And yeah, simple and lovely. このシーンは本当にシンプルなんですけれども、マッサンの物語全体をこのシーンで全て物語っていると思います。マッサンの役、エリーの役、全てがこのシーンに含まれているんです。マネ犬はね、部屋に入ってこなかったよ。マネ犬は。Oh, you're my best friend who I can't talk to. じゃあ終わり。He's wonderful, and he's a great artist. 終わり終わり。 And he's so patient.